はい、こんにちは。今日はね、霹靂戦やっていきたいと思います。あっちに見える風力発電機をピャーって飛んでいって一撃でぶった切りたいということで行ってみましょう。とりあえず準備しながら一応説明しておくと、鬼滅の刃における吾妻善逸の必殺技って雷みたいなスピードでかっ飛んでいってぶった切るって技なんだけど、今回はそれをロケットエンジンで実現してみようってな試みです。さすがにアニメみたいな物理法則を無視したかっこいい動きはできないと思うんだけど、まあとにかくやってみましょうかね。よし、じゃあまずは基本の動作確認って言っても、今回やることは極めてシンプルで、横に飛んでいって一撃食らわす。ロケットエンジンはこれまでしばらく使ってきて、上の移動も横の移動も斜めの移動もやったので特に問題ないはずなんだけど、なんで飛べないんだ？上には上がるんだけど横の移動がダメですね。燃料は適当にお試しで10キロ弱なので重量オーバーにはなってないはず。実際上には飛べるので問題は横ですね。どうなってるんだ？あ、こうか。上に登ってから横というか斜めに傾けるのが効果的かな。考えられるのは地面の摩擦があって文字通り足止めされてるのと、以前横移動を試した時と違って揚力がない状態なので、ロケットの推進力だけだと推力が足りない。あと以前と違うのは今回はロケット1機でやってるので、これまた推力が足りないってな原因かもですね。ジャンプしながらとかも試してみたんだけど、点火の操作とかの兼ね合いが難しすぎるし、うまくいった時でもそんなに大きな差はないかな。走りながらやった時も特に目立った効果はなさそうです。摩擦が問題なら崖の上からだったら効果が得られるんじゃないかとも思ったんだけど、それだとロケットの推力が上がる前に落下しちゃうので、これも意味がなさそう。とりあえず操作方法としてはまず上に上がってそこから横移動に切り替えるってな方法が良さそうですね。よし、では実現可能な燃料がどのくらいなのか試してみます。とりあえず燃えかけの燃料は重いだけで持続時間が短いので今回は特にメリットがなさそうですね。50キロ弱を材料にしてひとまず10キロのものを3つ合計30キロ用意します。とりあえずこれで試してみるとまあこんな感じか。ロケット1機では100キロがギリギリ飛ばせることが分かってるんだけど、少し減らした方が速度が上がることも分かってるし、本体と人間の重さを引くと積める燃料は最大でも30キロくらいなので、ここから減らしていくことになります。試しに適当な量を減らすのと大きさが違うものに分けて
段階的に消費できるようにしてみると、さっきよりもスピードが速いですね。燃焼時間は減ってるんだけど、スピードが速い分飛距離が伸びて、これどこまで飛んだのかというと、スタート地点の島ですね。せっかくなので燃料とかロケットとか持っていくか悩んだんだけど、今回はシンプル装備での挑戦なので、ロケットも燃料も今のままでいきます。とりあえず十分な飛距離が出ることだけは分かったので、ここからは武器を持って飛びながら攻撃できるかを試していきます。まず片手に武器を持つことを考えると、ロケットはホルスターにくっつけた方がいいかな。ベアリングをホルスターにつけることって片手で角度を変えることができそう。いや、右手に武器を持つことを考えると、ロケットは左手で操作するか。この辺は試しながら変えるとして、ひとまずこの状態で燃焼は正常に行えることだけは確認しとこうかな。よし、ここまではいいとして、実際に試そうかと思ったら微妙に体と干渉するんだよね乗り物だとあんまし気にしないんだけど、装備品としてはやっぱ難しい。まあこんな感じか。いざ。あれ全然飛ばなくなったぞ。お、こういう時はジャンプが有効かもしんない。とはいえ、暴発はたまに起きることも分かってるので、ちょっと置いといて、よく考えたら武器の重さが増えてるんだよね。このタングステンブレードは6キロ以上あるのと、電気の回線をつけてるので、その分の重さが邪魔してますね。配線も武器も後で軽量化しとくか。あとは実際に使ってみると、武器とロケットを別にしちゃうと、武器が燃料に当たったりするのも考えものかもしんない。これオンオフができるような形で考えてたんだけど、固定しない状態だと体とか手がぶれて、どのみち意図した通りにオンオフできないので、この際固定して動かすことにします。で、暴発に関しては燃料を調節しながら試してもいるんだけど、まあこれも固定状態で試した後でも固定してない時に暴発する現象も確認してるので、たまに爆発するくらい。いや、なんかおかしいな。やたら爆発するので結構調整してるんだけど、これね、明確ではないんだけど、ベアリングをくっつけてると謎の爆発が起きやすいかもしんない。なんでこれで爆発するんだって映像がこちらで、ちょっとスローにした方が分かりやすいかな。で、単純にさっきの状態からベアリングを外すだけで爆発しなくなるんだよね。まあどのみち明確なことは言えないんだけど、状況証拠としてはベアリングがかなり怪しい。とはいえ今回は
ベアリングホルスターなしでは成立しにくいので、適当に離したところにつけるとだいたい大丈夫な感じになりました。とりあえずこれで練習していってるわけなんだけど、慣れてくると大きな木には当てられるようになってきました。ここまで何回も動作試験をしてるのもあって操作にも慣れてきたってのもあるんだけど、あとはあの細い柱に当てられるかってのと一撃でぶった切れるかってところですね。まあとりあえずこれで、いや待って、なんかでっかい箱持ってるようにも見えるし、炭治郎？まあとにかく実際に戦ってみましょう。できるだけ近いところから狙った方がいいかな。多分ここが一番近そう。よし、いざ。雷の呼吸1の方、霹靂一閃。惜しいもっぺん。雷の呼吸1の方、霹靂一閃。おー、2撃目にして風力発電機をぶった切ることができました。もっと苦戦すると思ってたんだけど目標を達成しちゃったのでまとめに入りましょうか。ということで霹靂一閃やってみたわけなんだけど、いかがだったでしょうか。っていうかね、さすがに実践シーンが少なすぎたのでこの後追加で何回か試しました。ダメージも全然わかんなかったしね。まあ練習の回もあって3回に1回くらいは当たりはするんだけど、浅かったりプロペラとかビーム砲に当たったりってなかなか倒せないですね。途中4万以上のダメージを出しつつ相打ちになったのもあるんだけど、13回目で倒してて、この時3万8000ダメージ。まあ入り方にもよるんだけど4万前後のダメージが出せると考えていいでしょう。で、実質今回はロケットエンジンで空中を上下左右に自由に飛べるかってな実験だったんだけど、まあ善逸みたいな動きは無理にしてもある程度慣れてくるとロケット1機でもある程度の操作はできるってなところで、ただ本格的に使うにはロケット複数を切り替えれるようにした方がいいのかなとは思ってるんだけど、まあいずれ試してみようと思います。で、風力発電機を倒したことでモーターが手に入ったので最小クラスの乗り物を作ってみようかなということで、次回は一輪車やっていきたいと思います。はい、じゃあ今日はこの辺でバイバーイ。